始まりました、ケンマスクッキング。今日やる料理はね、じゃじゃん、ウインナーですね。ウインナー、これ2つくくりでね、1個余ってたんで、これ使ってなんかやろうと思った時に、ちょっとねスーパー行ったらレタスが安かったんで、レタスと合わせてちょっとね、美味しい炒め物やれると思います。調理スタートー。じゃあ今日の材料説明いきます。はい、ウインナー1袋、はい、玉ねぎちゃん4分の1。で、まあこれレタス結構巻きがいいんでね、多分4分の1ぐらいかな。で、卵が2つ。はい、これでいきたいと思います。じゃあ調理スタート。じゃあまずね、レタスちゃんはこんな感じで、結構こう巻きがしっかりしてるやつなんだよな。よし、こんな感じで、おお、いいレタスだね。どうしようかな、4分の1、ちょっと待てよ。よし、まあどうせなら半分いっちゃうか。半分いっちゃおう。レタス結構炒め物にすると結構シャキッ、くしゃっとなっちゃうんで、もう思い切ってね半分使っちゃいます。はい、じゃあこれでいきましょう。で、これでね、じゃあまずは玉ねぎちゃんはこう薄く切りましょうね。そしたら、レタスちゃんはちょっとね、こう大雑把でいいや。ザクザクと、ザクザクと、はい、こんな感じでいいでしょう。そしたらあとはウインナーだね。よし、で、まあまずね、ちょっとあれか、まあね、ちょっとね、さっくりレタスだけ洗っとこうかな。やっぱりね、ちょっとね、ゴミとかついてたらいけないから。よいしょ、レタスを洗ってしゃっくりね、水つけてしゃっきりするし、きれいさっぱりで、これで少し水切っておきますね。はい、よいしょ。はい、そしたらウインナーちゃんはいつも通りこうちょっとね、こう筋入れてあげてね、模様入れると可愛いしね、よし、はい、こんな感じね。そしたら卵か。はい、卵は、はい、2つね、こう入れて用意しておきます。はい、まあ準備はまあこんなとこか。じゃあ早速やっていきたいと思います。よーし、じゃあね、早速ね仕上げていきたいと思います。はい、まずね、油大さじ1杯、はい、こんな感じでね、たら、はい、まず卵ちゃんですね。卵ちゃんをこう混ぜて、はい、いやー、ほんとウインナーってなんかもうほんと無性に食べたくなる時ありますよね、ほんとね。で、このウインナーとさ、レタスめちゃめちゃ合いますからね。この、ね、このちょっと卵とね、このレタスのね、ちょっとね、炒めたのシャキシャキとウインナーってめっちゃ相性いいんですよ、実はね。で、こんな感じで、まあまずはこの卵を半熟状態にして、まあこれをね、また元の容器にとりあえず戻します。よし、はい、そうしましたら改めまして、油大さじ1杯、半分ぐらいか、半分ぐらいでいいか、2回目の時は。はい、そしたらここに、はい、ウインナーちゃん、ほんで玉ねぎね。よし、これでしっかりね、玉ねぎの甘みを出しつつ、ね、ウインナーちゃんにちょっとね、いい感じの焦げ目をつけます。もうほんとね、ウインナーのこの、なんとも言えね、この焦げた感じってもう子供の頃から好きですね。まあお弁当で入ってることが多いから、ウインナー嫌いな人ってあんまいないっすよね。大人になっても定期的に食べるし、なんだったら居酒屋でなんかこういうのじゃなくて、赤いなんかウインナーとかもあったら食べちゃいますよね、なんかね。ウインナーはほんとね、永遠のアイドルですよ。はい、こんな感じでね。で、玉ねぎが、こうちょっと、くたーっとしてきて、ほんの少しね、ウインナーちゃんに、こうちょっと、こう、焦げ目的な、香ばしさが入ってきます。はい、こんな感じで、玉ねぎが、くたっとなってきたら、ここに、レタスドバーン。で、レタス入れたら、もう、あっという間に火が通っちゃうんで、で、ここからも簡単ですよ。はい、そしたら、はい、味付けは、はい、毎度おなじみ、ソーミンシャンタン。はい、こちら小さじ1杯。はい、こう入れて。で、そこに料理酒。はい、大さじ1杯。はい、そこに、味のアクセントで、ブラックペッパー。はい、ペッパーキューブ、パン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 ってことで、はい、ペッパーキューブ入れて、はい、あとはシャキシャキ。はい。はい、はい、そしたら、お醤油ね、お醤油。
お醤油はもう本当にね、これはね少しで大丈夫、小さじ半分だけ入れて、そしたらねもうあっという間にこの火が入っちゃいますんで、もうすぐにねあのレタスがあのクタンとしてきます。ちょっと炒めてすぐにねクタンとしてきて味がこう馴染んできますね。はい、そうしましたらここに先ほど炒めた卵をあの戻し入れます。そしたらさっさっさとさっさっさとね、でちょいと混ぜてよし。はい、そしたらもう最後の最後に、はい、ごま油ちょろっとなるあの小さじ1杯分ぐらいかな、これちょっと回し入れてあげて、はい、もはやもうこれで完成です。はい、そしたら出来たてのこのレタス、ウインナー、卵炒めね、これは美味しいですよ。よいしょ、よいしょ、こんな感じで、はい、器に盛り付けて、はい、完成しました。今日の簡単料理ね、レタスとウインナーのうまいやつの完成です。めちゃめちゃ美味しそう。よーし、じゃあね、早速ね、食べてみたいと思います。今日の感じ、こんな感じだよ。ちょっと最後、ひらめいてね、なんかちょっと粒マスタードなんかあったから、ちょっと添えてみました。はい、こんな感じです。いや、めちゃめちゃ美味しそう。じゃあ、早速これを食べる前に、はい、いつも通り、チューハイタイム。皆さん、お疲れ様でした。乾杯。あー、美味しい。もう、美味しい美味しい。へへへへ、ってことで、じゃあ早速食べてみたいと思います。おい、届きます。シャキシャキのレタス、まず食べてみますか。いただきます。これはもうめちゃめちゃ美味しいすごい美味しいね。このシャキシャキレタスにソーミシャンタンの上品な塩味、めちゃめちゃ合ってますね。でもってこのシャキシャキレタスとこの玉ねぎで卵の相性めちゃくちゃいいっすね。すごい美味しい。これはね、ウインナーなしでも成り立つ味だね。だけどこれにウインナーが入っていることによってよりなんかおかず感が増して、とってもバランスいいですね。美味しい。ウインナーもパリパリして美味しいですね。このウインナーのパリパリとレタスがサッとヒートしたシャキシャキ感で、卵のコクとね、最高。これはほんとご飯でもいけるし、ビール焼酎最高っすね。じゃあこのちょっとね、粒マスタードなんか絶対合うと思って添えてみたんだけど、レタスとウインナーにこの絡めて、じゃあ食べてみる。いただきます。合う。この粒マスタードの爽やかさが、まあ当然ウインナーには合うんだけど、レタスにも合いますね。すごいバランスがいい。おいしい。なんかウインナーなんだけど、かなりこのなんつうか ボリュームも出るし、なんか高級な料理になりましたね。ということでね、まあちょっとね、ウインナーが余ってたからどうしようかなと思って、たまたまねスーパーに行ったらいいレタスが売ってたんで、安くてね、あの合わせてみたんだけど、最高の出来ですね。ということで今日のこの簡単料理ね、ウインナーとレタスのシャキシャキ、ウインナーとレタスのうまいやつ、はい、大成功です。簡単なんでやってみてください。今日もご視聴ありがとうございました。